なんか伊藤純也選手の弁護士の発言が話題になってるみたいだよ。ではも伊藤選手の弁護士、先方が提出した告訴状の女性の住所が偽物というか、そこに住んでいなかった、住民票も取れなかったと話してるみたい。では詳しい内容を見てみるね。性加害疑惑で刑事告訴されているサッカー日本代表フォワード伊藤純也の代理人を務める加藤博太郎弁護士らが19日大阪地裁に相手側女性2人に対する民事訴訟を行った。提出された訴状は午前11時半過ぎに受理された。損害賠償請求額は2億243万3131円で、伊藤純也に関わる金額が2億円、トレーナーに関わるものが243万3131円。取材に応じた加藤弁護士は、今回アジアカップ開催中、日本のサッカー界にとって極めて大事な試合の中で女性らが告訴を行い、週刊誌に報じさせた。本来禁止されている警察官とのやり取りを録音し、その日のうちに告訴状受理の事実を話し、報じられた。客観的、外形的に事実に基づいていない告訴が行われたと考えている、と提訴理由を説明。続けて、報道が出てしまっただけで、社会的に抹殺される、選手生命も終わってしまうという状況にあるので、一刻も早く名誉回復する必要があった。そのため、こういった法的手段を取り、弁護団を矢面に立って発信していかざるを得なかった。こういったことが、セカンドレイプと批判されることがあるが、そもそもファーストレイプがなかった、と話した。2月初旬に民事訴訟の意向を示しながら、提訴まで時間を要したことについては、先方が提出した告訴状の女性の住所が、偽物というか、そこに住んでいなかった。住民票も取れなかった。その調査のために時間を要してしまった、と補足した。警察での捜査は急ピッチで進行しているといい、当初は起訴か不起訴が決まるまで1年程度と見られていた捜査機関については、かなり多数の証拠を出して内容を精査してもらっている。1年かかるということは私たちの肌感覚ではありません、とした。やばくない？先方が提出した告訴状の女性の住所が偽物というか、そこに住んでいなかっただよ。しかも住民票も取れなかったって。もしかして虚偽申告なのかな。ネットでも次のように超ざわついてるみたい。やばくて草。とうとう出たね。これを報じてた週刊誌は今頃顔真っ青やな。週刊新潮、やっちまったな。つまり日本人ですらない可能性が。何それ怖い。伊藤純也を陥れようとしてる人間がいる。面白くなってきましたわら。住民票に記載される住所に住んでないのがわかるとしても、弁護士でも住民票が取れないのはやばすぎる。かなり多数の証拠を出してるみたいだから、女の方が負けると見た。告訴状の住所に住んでないとなると、虚偽申告にならんのか？告訴状に偽の住所書いたら犯罪なのでは？告訴状の住所が偽物なら、警察が告訴状を受け取らないんじゃないの？警察もよくこんないい加減な告訴状受理したね。これ、名誉毀損以外にも、公文書偽造とか住民基本台帳法とか別の事件の疑いがある。純也、こんな相手に何ヶ月も潰されて、マスゴミ最悪やろ。女性は、もしかしたら息を吐くように嘘をつく人なのかも。こんな嘘つき女の証言だけで有罪できる法律があるらしいな。嘘の住所で告訴状とか。告訴状を出した時点で目的を達成してる、後のことはどうでもいい、と言ってるようなもんだろわら。市民活動だから、住所が偽物なのも当たり前なんだろうね。本当にアジアカップ勝たせたくない作戦だったのか？そもそもの根源の慎重にも、損害賠償請求してほしいですね。アジアカップを台無しにした責任を取らせるべき。今回の伊藤選手の弁護士による民事訴訟。損害賠償請求額は2億243万3131円。裁判の結果がどうなるのかわからないけれど、ではもう週刊新潮と女性側が窮地に追い込まれそうな気がするよね。とにかく、裁判の行方を見守ろう。